はいどうも、りょういちです。それでは、ホールアウト4、続きやっていきたいと思います。メインクエストは、この前で終わりましたね。でも、サブクエストとか、まだ探索してないエリアがあるので、まあ、ちょこちょこと、まだまだ続けていきたいと思います。で、今現在なんですけども、今、ここは、CIT の廃墟、インスティチュートの基地があったところ、跡地に来てます。爆破で、吹き飛んだんでしょうね。もう大穴が開いて水が流れ込んでますね。で、ラットも放射能もすごい防護スーツを着てないとかなり溜まっていくんで、あれで1ずつ、防護スーツを着てても1ずつ溜まっていきますね。すごいな。どうなっとんねん。深いんかな。うわぁ、深いぞ。特に何があるかってことはないんでしょうね。CIT の地下に、インスティチュートのあれがあったっぽいですね。あ、なんかあるぞ。すごい。吹き飛んでるわ。いろいろと。まあ、アイテムとかはないだろうな。吹き飛んでるだろう、あっても。すげえな。全部、爆破したみたいですね。なるほどね。よし、じゃあ、BOS の廃墟も、空港のとこも、行ってみよう。お、これか。すげえ、飛行船が墜落している。すごいな。だいぶ様変わりしてしまった、ここも。これもなんも、アイテムとかは残ってなさそうだね。生き残りもいないのかな。すげえな。残骸が。ん？誰かが。落ちてきてあれかな。やられたんかな。うわぁ。骨組みだけになっている。すげえ。こんな感じか。空港やもんな、ここも。なるほどね。BOS もこれで壊滅ですね。よし、じゃあ、今回は、コメントで教えてもらった、なんだっけな、チャータースクール。そんなとこにちょっと行きたいと思います。はい、チャータースクールにたどり着きました。この4つですね。学校ですかね。グールが周りにちらほらいたんで、敵はグールなのかな？あ、グールだ。よし。弱いですね。グールやったら、あれ、こいつは、あ、こいつは死んでる。よし、では、中へ行きましょう。うわぁ、すごいな。うわ。グールが、あれは生きてんのか、死んでんのかわかんないけど。行きますか。こいつは生きてそう。あ、死んでた。おわぁ。よし。うわ、来た。このショットガンがあればなんとかいけるね、グールは。弱い。うわ、早いけど弱い。コズさんでも余裕で勝てる。よし。あ、結構広めやな。わ、猿や。よし、壊しとくか。なんかアイテムとかあんのかな？荒れ放題だね、いつものように。なんじゃこりゃ。フードペースト。なんじゃこりゃ。気持ち悪。食いもん、これ。何の食いもん？取ってみよう。取れた。すげえな。ターミナルがあるぞ。ん？何もない。何もないぞ。なんか手形があるけど。すごいな。血みたいに見える。
食った手で触ったんか、コンピューターを。だから壊れたんちゃうか。ここは、あ、なんか学長室的な和風や。明らかに多くの問題がありますね。あ、金庫もあるぞ。どうかな？うん。お、まあまあ、いろいろ弾も入ってる。いいね。すぐにひびが入りました。あ、テープがある。学校アナウンス、10月18日。再生してみよう。みんな、おはよう。ハドソン。ここサホーク軍、チャータースクールでも新しい週が始まりました。年に一度のハロウィンフェスティバルのコスチュームの用意はいいですか？ハロウィン。また、今週以降、外から食べ物を持ち込んではいけないということをもう一度心に留めておいてください。あ、放射能でどう？これは生徒だけでなく先生も同様です。栄養代替ペーストプログラムの実施のために多くの寄付をいただきました。寄付してくれた方たちのためにも明記されたルールを厳守しなければなりません。ご清聴ありがとう。ハドソン校長。あ、終わりか。これで終わります。なるほど。で、校長のターミナル。ドキュメント。マイドキュメント？ペーストプログラムか。略して NAPP。なるほど。え、ペースト以外のもの。さっきのなんか、気持ち悪いペースト状の食べ物しか食べられへんみたいな。やばいね、なんか。なるほどね。マジかよ。大丈夫か、この学校。ロック管理。あ、宝箱か。宝箱っていうか、金庫ね。それはもう開けたからいいや。大丈夫かよ、マジで。あんな食い物食ってたらやばいやろ。すげえな。あの食い物のせいでグールになったんとちゃうやろうな。あ、トイレか、こっちは。トイレには何もなさそうだな。うん、なんもねえな、ボロボロだし。うわ、広いな。かなり広い学校やったんや。こっちのトイレも一応見とくか。特に何もないね。うん。あ、これだけあった。あ、スティンパックだ。2階もあるんや。ん？こいつ生きてんじゃん。生きてたわ。こいつは死んでる。プロテクトロンは無事なんや。まあ、動かしても別にいいか。おー。こっちは、ドア、施錠されている。向こう側に鎖が。なるほどね。なんで？あー、なんか来たからバリケードみたいな。グールが来たから。なんでコズさんおんねん、向こう側に。なんでおんの、コズさん、向こうに。どっから入った、お前。どっから入ったん、マジで。手品かよ。こっち行くか、じゃあ。お、教室だ。ここで勉強してたんやね、みんな。うん。特に何もないよね。敵反応がある。あ、敵反応、グールがいっぱいある。よし、グールは弱い。教室の壁がぶち抜けとるわ。隣と繋がってる。全部焼けた本。あ、ランチボックス。
これは？あ、デビッドソン氏のターミナル。先生かな？苦情手紙の下書き。この学校の質はどうなってるんですか？味のないピンクの流動食を食べるよう強制するなんて、非人道的で精神的によくありません。なるほどね。確かにそらそうや。なるほど。この先生は、あれや、英語科教師スミス。だって、悪情がね、来てたのかな。実験を行ってた。ピンク色っぽくなってきてる。あれを食べ始めて一週間経ち、みんな少しピンク色っぽくなってきているようですよって。やっぱりな。なんかグール、ここのグール全員ピンク色やもん、なんか。だからか、やっぱそうなんやで。これ。恐ろしいな。ほらほら、ピンクやもん。みんなグールになっちゃったんかな。あのペースト状のやつ食べれるのかな？あった、これだ。あ、食べれる。ラッドとかわかんないけど、食べてみよう。食べてみたけど、特に何も変化はないね。あ、こっちも教室か。うん、特に何もない。グールが上で暴れとる。で、この先は？キャップだ。教科書とかはだいぶあるけど、全部焼けた本とかか。いらねえな。なんかおるぞ、グールや。あ、おるおる、グール。あ、いっぱいおるな。あ、弱いからいいか。あ、歯ブラシ取っちゃったよ。いらねえのに。あ、おるおる。あー、来た来た。よしよし。すげえな。で、こっち？あれ？ここは？ここ行ってないよね。オープン。素晴らしい。ああ、倉庫。倉庫だ。理由があってロックされてるんですよね。特に何もないな。あ、白骨、掃除の人かな？白骨化してるわ。ん？しかし広いぞ。ありゃ？ここどこ？ここどこ？食堂や、食堂いっぱいおる。いっぱいおるわ、グール。よし。あ、まだまだおるな。弱っ。この距離でも倒せるか。食堂広っ。こっち出口か。え、こっちは？こっちもなんか広いぞ。ここは繋がってるんやね。あ、でもここ行かれへんね。2階上がるあれかな。下がってるな。2階に何かありそうやね。で、こっちは多分出口やんな。オッケー、じゃあ食堂行こうか。またあったよ。気持ち悪いな。どう見ても。どう見ても、あれやな。いい食べ物やとは思われへんよね。しかもペースト状やから。ペーストのもんばっかり食いすぎても。
なあ、顎が鍛えられへんの、顎が。噛めへんから。すげえ、何これ。ペースト製造マシンちゃうか、これ。ほら、多分そうやで。なんか砕いてペーストにするやで。ほら、言うてるもん、小津さんも。すげえな。マジかよ。材料なんやねん、材料。恐ろしい。学校でこんなことが行われているとは。うわ、ここで。ああ、蛇口やん、これ。こっから絞り出すの嫌やな。すげえな。校長がもうおかしかったんか。どうなんやろ。すげえぞ、これは。あれ、なんか地下があるやん。マジで。ん？扉？これは？鍵かかってる。あ、テープがある。10月20日。みんなおはよう。サホーク軍チャータースクールの水曜日が始まりました。水曜日。今日はグリークラブの季節のお菓子バザーがあります。同校のチームが地方大会に行けるようにみんな立ち寄ってサポートしてあげてください。校内では本物の焼き菓子は禁止されています。なので、フードペーストを入れるためのカラフルなコップを売ることになります。また、なるほどね。2時間目に転校集会を開き、知らない人の危険性を学ぶために、ジャングルザムーンモンキーに来てもらいます。マジで。みんなのためにこんな大スターを迎えることができるので、大スターな。今一度 NAPP の後援者に感謝します。寄付してくれた方たちのためにも明記されたルールを厳守しなければなりません。ハドソン校長でした。これで終わり。なるほどね。いい。ジャングルザムーンモンキーってそもそもなんやねん。地下行ってみる。あ、鎖が、あ、ここか、鎖で封鎖されてたとこって。そういうことやね。繋がったわけだ、これで。ん？なんかグールの声がいました。おったわ。オッケーオッケー。こっちは、さっきこっちちょっと開けてみよう。やった。お、開いたぞ。あ、これは倉庫か、これも。食料庫みたいな。これだけですか？まあ、いいでしょう。返却期限を過ぎた方。うん。あ、キッチンやね。このままここで料理作ってたんやろうな。実際の時はね。今倉庫になってる。じゃ、地下まず行くか。地下も怪しいな。地下には何があるんやろ。怪しいぞ。なんか実験してたんちゃうか。それ、あ、別のルートかな？ルートで出口があるかもしれない。うわ、広い。結構広い。グールだらけや。グールだらけ。グールまみれ。いや、こんにちは。ほんまにピンク色のグールやな、全員。あ、おるおる。お、なんや、ここは。なんか、あ、これか、ターミナル。これで開けれそうやな。うん、よし、開いた。ドアオープン。オッケー。何ここ、牢屋？ステルスボーイ。返却期限を過ぎた本。あ、ここにもあるぞ。フードペーストが。何があったんやろ。閉じこもってたんかな。
クールで溢れてるから。いで、いでででで、もう急に来るなよ、急に。こっちはあ、またあるぞ、なんか。ああ、倉庫的なとこやな。特に何もないな。あ、イグジって、出口や、別の。うん、またか、また来たぞ。あ、おい。油あるやん、危な。燃えるとこやったわ。フュージョンコアありそう。フュージョンコアゲットだぜ。出口やんな。こっちはじゃあ出口っぽい。あ、エレベーター？え？何のエレベーターやこれ。行ってみるか。とりあえず行ってみよう。一階？あ、ここに繋がってるんや。あの、封鎖されてたところ。あ、これで二階行けるってわけ？なるほどね。うわあ、すごい。あ、鍵かかってるぞ。ここから行くか。オープン。いいね。うわ。またペーストの跡が。あ、なんか、ラドロちゃん。よし。カーは何もなし。ん？道具箱。特にやな。あ、ペースト。あ、ここにもあんの、ペースト。いろんなとこにあるんや。ペースト出すやつ。こう、休憩所的なとこなんかな。自販機もあるし。やばいな、この手形が怖いな。よし。次は？あ、これは、またランチボックスがある。学校やから多いんかな、ランチボックス。こっちは？ああ、特にやな。あ、ここになんかあるな。ここ怪しいぞ。この扉やな。あ、こいつ、生きてそう。死んでたわ。あとは、こっちは回るだけかな？あ、でも扉があるね。手前から行こう。よし。やった。あ、教室だ。うん。特に何もなさそうだ。うん。ラッドが溜まる。地味に。うん。何もないね。資料もない。ボーリングのボールや。もらっていこう。こんなもんか。で、こっちか。あ、なんか、こう、理科室的な、やつや、これ。すげえ。すごいね、いいね。おー、ちゃんとある実験、してたんやな。特に何もなさそうだが。で、さっきんとこ。ガイガーカウンターに注意してください。オッケー、オッケー。じゃあ、こっち行くか。ん？まだ上？あ、上ではない。何これ？書庫。よし、戦いましょう。うわ、いっぱい、いっぱいおるぞ。こっから湧いて出た。うわ、なんかおる。なんか色違うおる。誰あいつ。伝説の腐敗した光しも、長い。名前が。
ややこしい。フィールドに腐敗した光りします。さすがに硬い。うわぁ、うわぁ、気持ち悪い。何お前。ほらほらほら、硬いぞ、こっち。危ねぇ。倒した倒し、全然倒してない。ライフ回復しちゃう。よし、腕取ったった。腕取ったらもう、あれやろ。弱いやろ。ついでに足も取ってやろうか。近い。バッツで行こう。もらったぜ。全然もらえてなかったな。足は硬いな。硬い硬い。あいつのライフの方が減るわ。オッケー。なかなか手強かったな。やはり光りし者は強いな。何これ、膝砕き、肘砕きのアサルトライフル。いいね、アサルトライフル。攻撃が当たると 20% の確率で敵の足に重傷を負わせる。おー、足に重傷を負わせれるのはいいね。攻撃が当たるとやろ、しかも 20% でめっちゃ強いやん。アサルトライフルで 20% の確率やったら、そんな数発撃ちゃ敵の足をあれできるってことやろ。強いやん。お、爆発半径ボードゲーム。行開始。すごいな。書庫、図書室的なやつかな、ここ。本いっぱいあるし、本棚もいっぱいあるし。あ、返却機がある。これで返却しよう。さっき手に入れたやつ。よし。図書館からスーパーミュータント一掃する？なんかアイテムあるかな？フードペーストばっかりやん。フードペーストいらねえよ、別に。そんなに。うわぁ。あ、なんか、チェストがあるぞ。あー、大してやな。大したものは入ってないな。あ、テープがある。あと本。アンストッパブル。そう。受けた攻撃によるダメージをすべて無効にする確率が 1% 増加。おー。なるほど。で、10月22日のアナウンス。あ、取っちゃった。聞いてみよう。NAPP が順調に始まりましたが、問題もありました。みんなのお母さんたちが丁寧に作ってくれたランチを捨てないといけないのは本当に残念ですが、この問題には厳しく対処しないといけません。きっとみんなベーストの味に慣れてくれると信じています。どういう学校やねマジで。校長も頭おかしいやろ。またこのプログラムがこのまま成功すれば、いろんな味のペーストも開発されるらしいです。いろんな味で楽しみですね。全然楽しみじゃない。人たちにもう一度言います。NAPP に参加しても精神的、身体的な副作用は一切ありません。確認された副作用は全て心因性のもので、政府を信用していないことに関係しているかもしれません。もう一度言いますが、NAPP に参加するのは学校のためだけではなく、長い目で見ると国のためにもなるのです。ご清聴ありがとう。ハドソン校長でした。これで終わります。マジかよ。完全に行かれた学校やったんかな。ペーストを食わされ続けてあんな風になってしまったのかな。真相は不明ですが、そんな感じでしょうかね。いや、恐ろしいな。恐怖の学校ですね。よし。じゃあ、これはもうこんなもんかな？探索は一通り終わった感じですかね。ここはじゃあクリアということで。OK。では、とりあえずは今回はこの辺で終了したいと思います。ご視聴ありがとうございました。